私、お母さんに買ってもらって食べたな。はい、デレマス P の皆さん、お疲れさんです。千尋さんの中の人と誕生日が同じサカポンです。同じ、ですね、皆さんちょっとね、画像を見てあれって思った人いるんじゃないかと思いますけど、まあ、一応ツイッターでもつぶやいてたんですけど、実はですね、今回今日ねガシャ動画撮るんですけど、今回の限定ガシャね、実は昨日回してるんですよ。で、昨日ね、この時にね、無料と合わせて、52連か、全部で52連回したうちの42連目で、これ、トトキにゲットできてたんですよ。で、昨日ね、動画撮ってね、その動画撮って、意気揚々と編集しようとしたんやけど、ちょっとね、トラブルがありまして、音声取れてなくて、その様子を動画をアップすることができなかったんですよ。もう、なんか複雑な気分。嬉しいんだけど、動画が撮れなかったっていうね、そんな状態だったんで、で今日ね、もうあれなんで、でじゃあもう、今日もガシャ回して動画撮ろうっていうことになりました。で一応ね、限定で来てる2人、カコさんと赤リンゴのどっちかをね、ゲットできたらいいなとは思ってます。まあね、今までね、限定のアイドル SS レアコンプしたことないんでね、どうなるか分かりませんけどね。ということでね、おまじないからいきましょう。あ、ちなみにね、昨日の動画が、昨日ね、実はね、この工場2周目のももかちゃんもね、ゲットできてたんですよね。皆さんに引く瞬間をね、見てもらいたかった。ということで、ね、では。なかなか来ないな、今日は。他の子は言ってくれるんだけどね。あ、来ました。贈り物が降ってきました。ついてますね。ありがとうございます。では、会社ページ行きましょう。ではね、アイドルの詳細見ていきましょうね。本当は昨日ね、動画撮りながら喋ってたんだけど、これ私自身ではテイク2っていう感じになってます。プリンセス、キュートアイドルのみ編成時、全員の全アピール値 50% アップとなっております。特技は赤いリンゴと青い空、13秒前高確率でかなりの間、コンボボーナス 20% ダウン、ライブ中に発動した最も高いスコアアップ効果を特大アップして適用ということですね。曲がこんな感じですね。今回全員水着衣装ですからね、水着モチーフ衣装ですからね。そしてもう一人 SS レアスローサマーヘブン、トトキアイリ来ております。ダンス特化型ですね。私トトキン担当なんで、このトトキンを弾けた時はほんま嬉しかったんやけどね。センター効果がパッションユニゾン効果、パッションアイドルの全アピール値 30% アップ、パッション楽曲なら 55% アップとなっております。特技降り注ぐきらめき、13秒前、高確率でかなりの間、他のパッションアイドルのスコアアップ、コンボボーナス効果を特大アップとなっておりますね。くんがこんな感じ。いいね、かわいいですよ、ほんま。でそしてもう一人、歌方マーメイド高藤佳子さん来ております。こちらもダンス特化型、今回のね SS レア全員ねダンス特化型になっております。限定 SS レア、でセンター効果がクールステップ、効果クールアイドルのダンスアピール値 90% アップとなっております。
特技使用サインのサインメロータイム、効果4秒前高確率でライフを6消費し一瞬の間パーフェクトグレートのスコア18パーアップ、ナイスバットでもコンボ継続となっておりますね。特技はこんな感じですね。うん、ガコさんらしいとかね。そして、あ、ちなみにこのウサミも引いてます。 S 限定 S レアサマーウサミ阿部奈々来ております。こちらはバランス型センター効果キュートアビリティキュートアイドルの特技発動率 30% アップ、特技 JK ボディ7秒前中確率で少しの間ライフがしなくなるとか、こんな感じですね。うん、すくみずです、すくみずになります。それぞれのライモデルビュアーも見ておきましょう。あかりちゃんはですねこんな感じですね。中でフリルがリンゴっぽいなとか言ったりね、他の人のね実況動画見て出たらって分かったんやけど、これ白雪姫みたいな感じの衣装になってるみたいですね。うん、かわいい。うん、そしてもう一人がトトキアイリちゃんですね。アイリです。全体的に見ますとですね、まあ特に印象に私が残ったのはヒットデの髪飾りとハイビスカスのね装飾ですかね。夏っぽい衣装になっております。担当だからね、本当弾けた時は嬉しかったですよね。で続きましてが、加古さん。加古さんはもうなんか真っ赤な衣装で、ここら辺で気づいてる方もいると思います。金魚がモチーフのね衣装になってます。まあ中国とかでは確かね金魚はね幸運の魚になってたはずなんでね、まあ加古さんらしいっちゃ加古さんらしいんですよね、金魚ってことがモチーフってことは。ではね、ですね、一応メモリアルの60画社から今回引いていきますね。はい、さあどうでしょう、行きましょう。ロード入らなくなったね、だいぶ。エマですね。エマといえばね、今回のイベントでね結構メンバーとして活躍出てきますよね。今回のイベントなんかわりかし声なしアイドルの子も活躍してて嬉しいですね。ではね、こちらの60画社も聞いていきましょう。1、2、3、4、さあどうなるでしょう。よいしょ。まあ誰か来てくれれば嬉しいんですけどね。エリカさん来てくれました。ではね、1日1回単発無料、ちょっとこちら引かせていただきますね。単発無料ありがとうございます。本日もありがたく引かせていただきます。まあこういうお礼を言っといてね。はい、ロードなし。まあ分かってたんですけどね。トトさんです。ではね、一応ねあと20連する予定なんでね、ちょっと引いていきたいと思います。まあ昨日ね運使っちゃってるから多分ね来ないと思います。まあ一期一会という気持ちを忘れずにいきます。1、2、3、4。おちょっと微妙な引っかかりはあったけどね。青封筒ですね。行きましょう。エスレアが3枚多いな。ヒカルくん、アーニャ、
1枚目が彩香さんですね。かりんちゃん、あずきちゃん、やすは、らんこ。続きましてナイスレアが、あ、こなみさん。うん、いぶきち。さあラストナイスレアが、あ、太田優。ではね、本日予定の10連です。さあどうなるでしょうね。できればね、ほんまにね、赤リンゴとか欲しいんです。赤リンゴあたり欲しいんですけどね。赤リンゴ SS レア1枚も持ってないから。では行きましょう。1、2、3、5。さあどうなるでしょう。行きましょう。しっかりやっとこうぞ。青ですね。よいしょ。あ、 S レア2枚だ。ガッサー社長、スイカさん、まゆ、たまみちゃん、さとみさん、 S レアがあゆなさんですね。なほ、れいな様、篠原れいさん、ラスト S レアがありさ先生ですね。まあこんなもんでしょう。いや本当にね、昨日トトキン引いた時ね、自分でも引くぐらいね喜んでたんですけどね、その様子をみんなに見てもらえなかったのがちょっと残念なところではあったんですけどね。まあということでね、本日の動画は以上となります。もしよろしければチャンネル登録の方お願いいたします。またね、私の過去の動画見たことないよって方、私のチャンネルページ動画リスト一覧から過去の動画見ることもできます。もしよろしければそちらをご覧ください。そしてね、新コーナーでありますアイドル紹介コーナー、みんなで作るるこの子のこと知ってもらいたいねんのコーナーでは、皆様からどしどし、紹介したい出れますアイドルとその紹介文を募集しております。皆さんから TwitterDM にて受け付けてますので、もしよろしければねご応募ください。皆さんのね、紹介したいアイドル、担当アイドル等をね、で強くアピールするきっかけにもなるんではないでしょうか。私 のね、次もしね応募いただけたら、次の動画で皆さんのアイドル紹介文を読ませていただくかもしれません。ということでね、本日も最後までご視聴ありがとうございました。次回動画でお会いしましょう。サカポンでした。